新型のステップワゴンをご紹介いただきたいと思います。はい、こちらでございます。有田さん、はい、それでは早速紹介させていただきたいと思います。お願いします。自信満々ですね。本当本当。先日、はい、オートサロンでお見せしたのは、はい、スパーダプレミアムラインのいわゆるカスタムカーだったんですけれども、はい、今回は普通の本当のスパーダ、純粋なスパーダの方をご覧いただきたいと思います。スパーダです、こちら、ステップワゴン。何ですかスパーダ。ステップワゴンには現在エア、スパーダ、そしてスパーダプレミアムラインとその3種類を用意していますけれども、その中のスパーダという一応スポーティーバージョンですね。スポーティーライン、はい、何が違うんだろうね。どう、確かにちょっと家族、夫婦の年齢層が上がってお子さんたちもちょっと大きくなった中高生ぐらいのお子さんたち、そういったようなファミリーをターゲットにした車となっています。そのスパーダとエアですとグリルとか変わらないんですか。あ、違います。違います。基本的に全て変わってます。そうだよね。基本的に変わってないものといったら筒体ですね、はい、であとサイドシール、タイヤはエアに対しましてこちらのダークスモークを塗装しております。はい、うん、今風にしてるんだよね。そうですね、どっちかというと、はい、最近は黒ホイールが入ってるから、それとですね、これメッキを全部ですねダーククロームで統一してるもんですから、はい、それとホイールの色を合わせてるということになっておりますね。であとは前周をこのメッキのダーククロームのメッキを回しております。はい、でそれでより重心を低く見せているというのがこのスパーダの特徴となっています。なんかこう低い感じします。なんかステップワゴンの割にはドアがでかい、そこがですね、まさにこのベルトライン、ここを上げた効果なんですね。上げることによってドアのこの面積が広くなりますので、その結果ボディそのものが大きく見えるんです。今までって意外とそのグラッシー、もうガラス面を非常に大きくすることによって室内を明るくというふうな考え方っていうのが主流だったんですけれども、はい、うん、今回はあえてここをあんまり低いとですね、高速とかで走っていると風景とかも早く見えすぎちゃうとか、ちょっと守られている感覚がちょっと少ないんではないかということで、これ調査の結果どこの高さまでがその閉塞感というんですか、狭い感覚がないかっていうのをやって、その結果この高さを決めてます。面白い。そしてここですね、ここの部分、はい、ここがその先ほど言いましたピラーなんですけれども、はいはい、これ実はですね、これってデザイン的にも非常に大きな意味がありまして、うん、窓の面がっていうのは比較的ボディに対して奥にちょっと入ってるんですね。それに対してここ、そうですね、こういうふうに行って、はい、確かにこうなってる。しっかりしたリアのこのデザインをやろうとするとですね、ここ絶対ここ合わないんですよ、うん、窓の面と。それをここで吸収しているという、そういうようなデザイン的な要素もあります。なのでこのような綺麗なリアビューが作れるんです、はい、でこれはですね、このアウターハンドル、ハンドルもかなりこれ、はい、従来のハンドルですとここにエンボス形状があって結構深くなってるんですね、はいはい、それを今回は静電タッチ、本当だ、これを使うことによりまして、はい、基本的にお客様にはこちらを使っていただこうと。ここを触らないでね、ええ、ここだけでね。なのでその分ここのエンボス、ここのへこんでるところ、これを浅くして、ただし別に使える。本当だ、浅い、これいいね。その結果ここの形状っていうんですか、ここをかなりシンプルにできてる。本当だ、すっきりしてる。であとはここにもスイッチを、今回開閉スイッチをつけてますので。本当だ、これがね、実はね、便利なんですよ。普通ですね、はい、いきなり実演しますが、はい、乗って閉めるときってこうやるじゃないですか。あ、確かに、はい、こうやると結構手がなんか形が、ええ、うんうんうん、それに対してここで閉められると、これは結構ね便利です。シートはどうですか。シートが豪華になってる。このシートはですね、スパーダはもう一つあります、エアーとは完全に別の形状を指しておりますが、うんうん、どちらかというとこちらは車っぽいシートになってるんですね、はい、ただしとにかく座り心地いいですから。柔らかい。普通実は車よりも柔らかいですよね、こう表面は。前の席というのはホールド性を重要視しましょう、うん、それに対してセカンドシートっていうのはどちらかというと皆さんリラックスしたいと、うん、なのでかなりそこを考えてですね、クッションのコードを変えてるんですね。で、これはですね、それはこれは左右、まずここまでやると前後です。
それでさらにもう一個上げるとぐちってやると横も一歩。すごい、こういくんだ。だから従来のステップワゴンではない、これは、うん、楽しいこの車。いや、よくできてるよ。あのね、室内の作り込みがオデッセイだよこれ。で、ステップのいいところって全部この姿勢のままテーブルで仕事ができる、ドリンクホルダーここにある、うん、USB ここにある、あるある、で余計なこういう動きをさせないの。一緒だもんね、さっきね。すんごくいいのこれ。ステップワゴンの、はい、最もこれはあの、まあ、お客様には非常に評判のいい、あの、はい、ほら、これで一瞬閉まっちゃうんですよ。ごめん、すごい。そしてこっち側もこれもです。すごい、すごい。これで普通にも密室としてなりますので、うん、これだね。そうするとですね、この後あのセカンドシートをこれで後ろにすると4人での旅行は最高ですよ。すごい、これは非常に快適な空間です。前があれですか、座りやすい。はい、あ、広い。どうなんですか。あ、本当ですか。広い、これはだね、これですよ、これだよね、広い、うん、これで後ろの方々はその大画面で映画でも見ながら旅行に行けると、うん、これも大画面ですね、本当に。 15.6 インチです。うわー、6月に注文するとどれくらいですか。6月のタイミングでご注文いただけると5ヶ月ほどでお届けできると思います。じゃあもう、じゃあ年末だね。そうですね、ね、年末あのお正月に間に合うかどうかだね。そうですね。これでいくらすんの。込み込みだと400万円いかないぐらいです。400万円だ。だってお出して500弱です。400万円でプラス初期費入れたら乗り出し450近いね。450はいかないです。いかない、はい、絶対大丈夫です。絶対大丈夫です。絶対値引き絶対値引きしなくてもあの450万いかないです。いや、値引きしなくても値引きしてほしいんですよ。値引きがもう値引きは、はい、値引きしてほしいよね。値引きしなくてもって嫌なこったんですよ。嫌なこったんですよ。何言ってんの。さあ、今回はホンダのミニバン特集、土屋さんいかがでした。オデッセイからこれに乗り換えようかな。土屋さんも悔しくて仕方ないっていう。オデッセイをもう一人出してよ。買ったばっかだよ俺。じゃあ僕にちょうだいよ。何言ってんだよ、500万もしたんだから。という、はい、ね、あのテリーさんはどうですか。いや、私たちすごくいいと思います、うん、本当になんかね、あの正直言って、うん、初めていいと思います。今までのステップはダメだと。今までのステップワゴンは普通だった。あ、普通ね。これはなんか分かんないけども、うん、おしゃれな家の、うん、この車庫にあった時に、あ、この家センスいいなって、うん、あるじゃないですか、うん、そういう匂いがやっと、うん、やっとこのステップワゴンの中で、うん、ミニとかね、無能玩具と同じような、うん、そこへ来たかなっていう。あ、それをまさに意識して作ったんですよ。ほらもう。そうだよね、あるよね。そうです、駐車場に止まってるっていうね、うん、その家のスケッチとかにその車のこの絵を描いて、それでこれいいよねとか、うん、そういうような、うん、そうですよね、考えながら作りました。本当にそう思う。お部屋が動いてる感じで。値引きだな。値引きの値段はね、気になるところですけど、頑張っていただきたい。頑張りますか。最低1割はしてほしいですよね。ちょっと最低1割はしてほしいですよ。ありがとうございました。どうもありがとうございました。車の話、番組 YouTube では未公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。